ザスコメガシです。あれマイクどこだあっ。はいね。はい、ザスコメガシです。今回、雑談をメインにやっていこうと思うんですけど、その前にコメントを返していこうかなと思います。はい。で、コメント結構来てたんですよね。で、ほんと使いづらいですよね。超高校級に使いにくいですね。はい。で、最新の雑コメの動画ですね。雑コメ最新からインプレッサ関係までの動画のコメントで、ゆうくん TVX さんからのコメントで、セブンスターの新しいバンドパッケージの数量限定のやつは買わないんですか？はい。基本的にはセブンスターとか、そういったのは買わないんで、自分は買ってないですね。ただ、親が吸ってるんで、まあ、必然的に吸ってる、もらって吸ったりとかしますね。はい。まあ、そんなもんで、自分で買うことはないですね。で、モンキさんからのコメントで、カートの方がスピード感あるかもです。風の音がすごくて、目線もすごい低いですからね。ツーストの吹き上がりもかなり気持ちいいですよ。自分田舎なんで峠でも流しますかな、わらわら。そうですね、やっぱり軽いし加速感もすごいと思いますよ、多分。車はどうしても、まあ、外装があって、まあ、オープンカーとかも例外ですけど、オープンカーまでだったら大丈夫かな。フロントガラスがあるんで、直接風が受けるっていうのもだいぶ違いますよね、体感的にも。目線低いと本当にシートがどんどん低くなってくればなるほどスピード感は増しますよね、確かに。まあ今までというか、自分が乗ってきた車はシートが結構目線が高いっちゃ高い、まあ、低いほどでもない車だったんで、インプレッサになった途端に車高調で、さらに純正よりも下になって、それでセミ分け、ホールド感がない STI のアルカンタラのシートですね。あれになってさらに下がるじゃないですか。やっぱりスピード感違いますよね、確かに言われてみれば。はい。うん。確か125のシーケンシャルのカートでしたよね。そうだ、全然、バイクよりも体感的にスピード感じるじゃないですかね。まあでも、どうなっちゃう。4面で路面捉えてるのと2面しかないのじゃだいぶ違いますか？どっちだろうどっちが体感的に怖いんだろうわかんないですね、それは。わかんないですけど。まあ、気持ちいいことは確かですよね。確かに。気持ちよさそうですね。まあ、峠だと、じゃあそしたら、なんだろうな。軽い方が楽しいと思いますよ、峠は。まあ、何でもそうですけど、スリルがあるってよりなんか、峠で、どうしても上りっていうか、スピードが低速メインなんで、なんだろうな。初代の GC8 とか、ラエボの6、6.5、富間記念までぐらいだったら面白いと思いますね。逆に、使い切れんのかな。多分 GDB とか CT9 になっちゃうと、使いづらいなと思いますね。車重が増えちゃって、1400超えちゃってて。はい。まあ、なんだかんだ言って FR が楽しいですよね。多分。基本的に FR は乗ったことないんで、一概に言えないですけど、まあ、個人的には MRS とか、あの辺りが楽しいんじゃないかなと思います。峠メインでしたら。はい。で、ミスター CZW37 さんからのコメントで、マッスルカーってどうなんですかね、全然ね。
人間でいうとこのガチムチ筋肉質みたいなもんでしょうか。ツーリングカーとかとても好きです。近くにスバル35、何なんだっけな、これタバコのメーカーですよね。ラリーカーのレプリカみたいに乗ってる人がいますよ。マッスルカー、マッスルカーの定義っていうのがちょっとわかんないですよね。自分が知る限りの知識の中だと、アメ車の OHV のアメ車はマッスルカーっていうイメージがありますね。で、それで、どうなんですかね。多分、そうじゃないですかね。もうムッチムチっていうかもう、ボコボコって感じじゃないですかね。獅子というかもう全身がゴツゴツっていうかなんかもう、すごいことになってる感じですね、多分。そこら辺の2トンのディーゼル、3リッターのディーゼルとかのトラックよりも OHV の4速マニュアルは、大体4速マニュアルじゃないですか。昔のアメ車って OHV7.4 リッターとか 7.2 リッターのエンジンで、それで一足発進できないらしいですからね。ホイールスペースすごくて、多分そういった意味かもしれないですね。自分はその中でもコブラ、AC コブラ427とかが好きですね。プリムスのスーパーバードとか、はい。コルベットもそうですね。それからですね。C2 の、なんだっけな、T88 じゃない、T88 はタービンか。なんだっけな、オクタン価が103以上のやつがあるんですよね。限定の。ヘミエンジンよりも上なのかな。それが好きですね。個人的には C3 の最後のスティングでが好きですね。はい。エイって意味らしいんですけど、エラ張ってるというか、なんか角張ってるからじゃないですかね。関係ないですけど。ツーリングカーっていうと、どうだろうな。ツーリングカーってなんだろうな。ツーリングカーの定義はわかんないですよね。ツーリングカーは個人的なイメージだと、DTM、ドイツツーリング、なんだっけな、ドイツツーリング、なんだっけな、略忘れたんですけど、個人的なイメージだと、4ドアで、かつ、スポーツカーとか、コンペティションに負けない車っていう、自分の中だと、E10、190の、メルセデスのやつなんですけど、それで、エボリューション2.5、16バルブの、そういったやつとか、M3 の4ドアとか、そういったイメージがありますね。そういった車の。はい。っていうと、35ってことは、多分、あれですかね。GC ですかね。GC8 ですかね。確か3まで、2までが、確か、そのスポンサーだったんですよね。95年ぐらいまで。確か。95からバージョン3になったのかな。とうとう94年にデビューして、で、大学は90、あれ ?93 年、94年までですね。多分。はい。GDB になってからはスポンサーわかんないですけど。はい。エミネム1995、5163からのコメントで、お疲れです。ありがとうございます。はい。また、車の話とかしましょう、電話で。はい。で、杉山匠さんからのコメントで、チェイサーは2Jサウンドが最高ですよ。自分は EJ20 がいいです。はい。2J もいいですよね。はい。自分は 1J というか 1.5J が好きですね。3リッターでなおかつヘッドは 1J のまんまで、ブロックは 2J ってやつが結構好
きなんですけど、まあでも 2.5 リッターで絞り出すっていうのがいいですよね。まあ、少ないトルクから高回転を絞り出すっていうのができるんで、はい。まあ、1キットあたりの、まあ、同じ6キットだったら排気量が少ない方がどうしても高回転は回りますからね。まあ EJ もあれですよ、もう完成するとこまで来ちゃいましたよ EJ は。まあ、次のやつってもう2リッターの枠を飛び越えても 2.5 リッターは確か主流になるんですよね。今 A ラインでしか今現状だとないのかな、 2.5 リッターの EJ25 は。なんでまあ EJ25 じゃなくて25がメインになっちゃうんじゃないですかね今度は。はい。まあでも EJ も結構いいエンジンですよね。アルミブロックで軽いし、確かフォレスターとじゃあインプレッサじゃないレガシー、インプレッサ、フォレスター、この3車種ですね、スバルのに搭載されてて、ジュリー EZ30 もいいですよ。ツインターボじゃターボもはい、やばいと思いますよ。水平対向とまさにポルシェに近いですね。東京駅前なんで。で、これは、これどうだ、うん、こっちはコメント来てないですね。えーっと、うん。ある程度、脱コメ返しのやつをコメント見たんですけど、来てなかったんで、今回どうしようかな。区切ろうかな。はい。それで、雑談に入らせていただこうと思うんですけど、今日ですね、まだ日にち変わってないんで、今日ということで、はい、話すんですけど、面接あったんですよ。会社の。先週決まって、それで、今日面接で、行ってきたんですけど、なんか、別に、体勢は悪くはないと思うんですけど、もう、収録で、決まってて、仕事が。それで10時間、トータル、現場にも行かなきゃいけないんで、10時間以上になって、それで一番、行こうとは思わなくなったっていうか、決め手にならなかったのは、まあ、受かったみたいな感じで言われたんですけど、やっぱりなんか今急ぎじゃないよねみたいな、あとやる気があれば来てもらってもいいよみたいな、そんな感じだったんで、そういうやる気があったら来てもらってもいいよって言われて行った会社はもう全部ブラックだったんで、ここも怪しいんじゃねみたいな、そんな感じになってしまいました。まだそんな急ぐほど金に困ってるわけじゃないんで、自分はまだ、ローンとか払っても半年ぐらい、遊ばなければ金残るんで、急いではないんですけど、でも2、3ヶ月の間には決めたいなとは思ってますね。はい、そうですね。そんな感じですかね、面接は。CAD で、CAD って言ってパソコンでその図面を出すみたいな感じの仕事なんですけど、自分はこの喫煙動画というものを4年ぐらい前からやり始めてて、本格的にその頃に、就職なんていうか、自分が高3の時にリーマンショックだったんですよ、ちょうど。それで就職先がなくて、職案で職業訓練学校を斡旋されて行ったんですけど、行って資格取るじゃないですか、建築キャドトレースというのがあって、それで行ってみたら一緒に行けば絶対会社紹介するよみたいなこと言ってたのに、
やっぱりないからちょっとねーとか言われてしまって、そこから今に至る感じで、まともに何のための3ヶ月あったみたいな感じでしたね。はい、本当に建築関係ってブラック多いですよね、冗談抜きで。はい、多分ブラックだとなんですよ、もう10時間以上、8時間っていうか10時間以上労働も当たり前ですし、もう収録も当たり前、休日出勤も休日返上も当たり前の世界なんですよね。なんで、その現場仕事じゃなければ OK だと思ったんですけど、現場にも行かなきゃいけないってことだったんで、ちょっと考えちゃうなって。トレーサーでそのまま、事務みたいな感じでできると思ったんですけど、そういったわけじゃなかったんで、決め手にはなんなかったですね。そしたらまだ工場で決められた時間の中で働いて、それで終わればもうそれで終わりだよみたいな、そんな感じの方がまだいいと思うんで、営業とか、まあこれから就職活動ですね。はい、いろんな企業を探していって、はい、自分に合うところを見つけてやっていこうかなという感じですね。はい、あとリミッターカットしたいです。本当はさっさとリミッターカットしたいです。もう冗談抜きで。あとはブレーキどうしようかな。まあいや車関係の話で、先週の金曜日に首都高を走りに行ったんですよ。それで友達と行ったんですけど、高校時代のその方は80のスープラに乗ってて、 RZ の独特マニュアル VVTI だから最後のスーパーですね。最後の方のスーパー乗ってて、その方乗ってて、湾岸で230じゃ違う違う違う、速度はなかったということで、葛西、台場線から湾岸に抜けてくルートで、自分もそのルートで走ってるんですけど、9号線から台場 C1 経由で台場線湾岸って感じで行くんですけど、9号に入ってくるのに、こっちはもうさっさと入れるんですよ。もう1キロ手前ぐらいからもう入れるレーンがあって、それ走ってたんですよ。それで入るじゃないですか、友達は運転してて。それでもう走ってて、もう9号線に入るぞって、辰巳ジャンクションに入るぞって時に、なんか平型のウィング車、10トン超えてるウィング車がなんかじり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 、もうそうですね、100メートルあるかないかぐらいまで、終わる、ループになるっていうか、この中央分離帯というかあるじゃないですか、そこの100メートル手前ぐらいでじりじりじり入ってきて、ウインカーもつけずにそのままスパッと入ってきたんですよ、9号線のレーンに。速度差がもう50キロ以上あって、もうこれは死ぬと思いましたね。はい。さすがの俺でも結構自分ももう無謀な運転するんですけど、それでもビビりましたね、本当に。もう目の前でもうわーって感じでしたね。足踏ん張って、あーっつって、俺もう危ねえ危ねえっつって、あと10キロぐらいでスピード上がってたっていうか、もうちょっとスピード出てたら、10キロぐらいスピード出てたら止まらなかったんですったら、つって、本当危ねえなって思いましたね。はい。皆さんも気をつけてくださいね。ウインカー出さないで入ってくるトラックとか。タクシーも無謀ですからね。ほんとウインカーな人が合流して 2倍以上のスピードとか出てるのとか、普通にミラー見ればわかるじゃないですか。レーンに入るのも。結構、破線じゃなくても車線変更せざるを得ないんですよ、首都高って。それで入ってきますからね、普通にウインカーなしで。普通にスピード出してて、それだったらいいと思うんですよ。ウインカー出さなくても。後続車に迷惑かけない状態でしたら、合流してくるやつとかに迷惑かけない状態で車線変更していくんだったら。じゃなくて、普通にゆっくり走ってて、そういうことしてきますからね。もうトラックは絶対無理ですからね。タクシーだったら、140、50ぐらいは出んのかな、最高速。その状態で、だったらいいと思うんですけど、それ以下でやられちゃうんで、危ないですね。本当に。いい加減さえ、トラ運転。
多分一般車もそれで巻き込まれて死んでんじゃないですかね、あれで。まあ、首都高を走ってる方は本当気をつけてくださいね。首都高だけじゃなくても、普通にトラックとか10トン以上になってくると、平型だったらバックカメラをリバース連動でも使うんですけど、リバースじゃなくても普通にモニターっていうかカーナビみたいなやつで見れるんですよ、大体。それなりの規模の運送会社でしたら、それなのについてても見ないで普通に車線変更とかしてきますからね。はい、皆さんも、運転してる方は本当気をつけてくださいね。バイクも含めて。バイクの方が危ないですね。バイクだったら逃げ場はないっすね。ないっす。変な動きしたらもう気をつけた方がいいですね。はい。話したいことは以上ですかね。はい。今回話す話題もなくなってきたんで、今回これにて失礼させていただくと思うんで、ご視聴ありがとうございました。最近はもう喫煙動画とかなってないんで、そういった関係やりたいんですけど、最近はもう珍しいタバコっつってももう吸えるタバコがなくなってきたんですよね、もう。はい。もうやり尽くしちゃって、もう樽とか自分が吸うようなタバコは。なんでどうしようかなって今、迷走してる状況でありますね、今。はい。葉巻とかでしたらできると思うんですけど、葉巻ってうまいかって言われたらそうでもないんで、うまいっていう感じるのはリトルシガーのキースとかシルクロードとかまでなんで、あんなフィルター付きの感じなんで、どうしようかなって今悩んでます。そこら辺は何の動画を撮るかは気分次第でやりたいなと思うんで、よろしくお願いします。では今回これにて失礼させていただくこともでご視聴ありがとうございました。次回は何かしら、喫煙動画なり雑コメ返しなりなんかしらやりたいかなと思ってます。多分もうクルー語りとかもそういったのやんないですね。はい。はい。では以上です。今回これにて失礼させていただくこともでご視聴ありがとうございました。では次回の動画でまたお会いしましょう。さようなら。はい。